高中生可以走入大学殿堂，与大学生同堂接受高等教育。对未来充满梦想的高中生，可以感受到不同于应试的学习氛围。高中、大学同堂上课，是爱媛大学独具特色的教育项目之一。从高中生起，提升高中学生对于学习的欲望，使其连接到大学更加深奥的学习当中去，以达到提升高等教育成果的目的。高校よりも知識が具体的に学べて、大学では自分の学びたい専門的な部分を深く掘れるので、そこが違うと思います。勉強、教育への意識が高くて、先生の授業から何かこう得るものを探しているというか、真剣に聞いて、もう一つ一つ理解して、こう自分にない知識をつけていきたい、そんな印象がしました。将来の夢は地学の先生になることです。爱媛大学，这所大学是你追梦的开始。皆さんが入学される愛媛大学は、輝く個性で地域を動かし、世界とつながる大学を創造することを理念に、地域を牽引し、グローバルな視野で社会に貢献する教育、研究、社会活動を展開するというビジョンを掲げ、さまざまな取り組みを行っています。一个助你成长的大学，爱媛大学。为了迎接怀梦之人到来，全体教职员工与你同步而行。爱媛大学，特色的教育。设有丰富的非正规课程教学，非正规课程教学为正规教学课程以外课程，是教职员协助学生自主运营的教育活动和课外学习活动。具有代表性之一的是 ELS 爱媛大学的领导能力培训课程。学生通过学习领导能力培训课程的相关知识、技能、态度，致力于成为对本地区以及能为国际社会做出贡献的人才。重视课堂与实践的结合。这里是棉花糖挑战赛，风靡全球的集体创意活动，利用有限的材料，看哪一组能搭建起更高的一面棉花糖塔，以此锻炼学生们的沟通能力，并学到分工的技能以及共享角色的重要性。今回割とみんなが言いたいことを言いまくって、結局まとまらんみたいなことがあったから。方向性が見えんかった。それぞれ別の、みんなそれぞれ別の方向見てたから。通过反复进行课堂、实践、讨论和回顾的方法，学生能从中了解到团队的共识和成员之间相互理解的重要性，并学习如何组织团队，发挥协作能力。企划、运营活动也是学习的重要环节。这是 ELS 的成员与台湾的学生共同组织自行车环游四国岛项目的研修会。向专家学习，
与外国学生集体骑行时最重要的安全知识与技术。在实际的活动中，他们作为领队要确保小组每一个成员的安全，关心团队成员，并做出具体指示来运作整体活动。通过这样的活动，增强领导者的实战能力。这是使用专业的摄影器材拍摄志愿者活动的学生，他们是校园学生志愿者的团队之一，多媒体社团的学生，简称 SCV。 除了为爱媛大学的学生提供表达意见的场所之外，以学生的视角采访校园内的活动，并制作了 Zonamoshi Lives 等信息节目，通过有线电视和互联网在校园内外广泛传播。成果の授業じゃないっていうと、なんか単位とか出ないよ、自分が自主的にやってるものだから、すごくその分だけなんて自主的にやってるものだからつく技術っていうのが多く感じられましたね。这些学生所属的 SCV 是奉献者之心为活动的学生志愿者社团。本社团有九个小组，约300名学生组成，主要是以帮助学生生活、帮助残障学生、帮助留学生等活动。SCV 以使命来诠释活动理念。为了让所有的学生都能充实地度过大学生活，我们从学生的视角来解决校内的各种问题。爱媛大学的目标为以学生为中心的大学，学生以各自的试点积极参与大学的运营，来促进学生之间的互相学习，获取广泛能力的同时促进个人成长。爱媛大学的亮点之一，积极支持社团各类课外活动。对每个社团的活动运营以及参与大学活动的情况进行评价，给予优秀的团队经费上的补助。明确公开评定项目，通过实施公正的评价与补助，来支持每个社团的自主运营，同时来提升社团间的竞争意识与竞技水平。爱媛大学公数社团是近年在全国大赛中不断提升竞技成绩的团体之一。去年弓道部は全国王座決勝戦準優勝という成績を収めています。全国選抜大会では交通費の補助金をいただいています。学生はバイトで遠征費を稼がないといけないのですが、学校側から補助金がいただけることでだいぶ助かっています。文化方面的社团也得到大学的补助，并活跃于全国水平的各项大赛，同时踊跃参与校内活动。交响乐团、合唱团定期举办演奏会，并将日常练习的成果展示于毕业典礼、开学典礼上。ここ最近ですと、2年連続で四国大会で金賞を受賞、また全日本合唱コンクール全国大会にも2年連続で出場させてもらっています。支持课外活动不仅能促进学生间的切磋成长，同时也是展示爱媛大学的优势强势的绝佳机会。下面介绍爱媛大学具有特色的正规教育课程。整个地区都是学习的校园，爱媛大学学生的学习不仅局限于教室。
现在，爱媛大学致力于在县内各个地区的实际调查学习。这天，社会共创学院的学生访问了松山市道后地区。与本地区最具代表性的观光产业的负责人交谈，了解情况。不只是课堂听讲，到现场与在那里工作人员直接了解情况，能引导学生从课题不同视角挖掘解决方案。地域の人がこう考えているとか、本にはこう書いてあったけど伝聞ではこう伝わっているんだよって実際に文献に残ってないこととかがすごく地域の方々とかそういったフィールドワーク地域に出ることってすごく学ぶことができてより知識を深められるっていう点ではやはりフィールドワークとかそういう社会に出て学ぶっていうことが大事だなと思います。用眼睛去看，用耳朵去听，了解地区的现状，学生不仅能增加运用知识与技术的能力，同时锻炼学生的沟通能力，掌握进入社会之后所需的综合素质。座学などで学ぶことももちろん大切なんですけれども、それだけではなくて自分の肌で感じてそれで感じたことっていうのを大切にしていきたいなというふうに思っています。爱媛大学的课程不是大学老师单方向的授课。为了让学生能动自主的学习，积极利用参与性的方式来授课。这是学生针对企业负责人来发表各自企划的课堂。集客約2000人増加に向けての企画を私たちは提案します。主题是如何增加某食品乐园的参观人数。学生们进行市场调查，讨论企划方案，并通过具体的数据来进行提议。如果有好的创意，企业也愿意采纳，企业的负责人也是抱有以上的意愿，在认真地听取学生的发表。社内でまだここまで案出てきてません。これすごくしっかりと作ってくださってありがとうございます。另外，爱媛大学的课程还积极导入集体讨论、辩论等方法，推进学生的自主学习。爱媛大学以与世界接轨为基本理念，倾力于培养具有国际视野的多元化国际人才。这是在爱媛大学举办的 Study Abroad Fair 海外游学展。有留学经验的学长向希望留学的学生介绍自己的体验，以及展示留学魅力，是校园国际化一个风景。爱媛大学的海外派遣学生数在四国地区居于首位。爱媛大学的所有部门对学生的海外留学，从留学前的咨询、准备，到留学的后续，进行一系列的指导、帮助。这是去法国留过学的学生海报。やっぱり留学に行くっていろいろ不安とかもあると思うんですけど、それをちょっとでも取り除けるように楽しい部分とかを伝えたいなと思って作りました。行く前のイメージとかあると思うんですけど、実際行ってみて全然やっぱ行ってみて分かるっていうこともあると思うので、ここにもあるんですけど、公費補助っていうのも出ますし、先生も研修なのでついてきてくれるので、その面では安心かなと思います。在爱媛大学举办的印度尼西亚文化节，爱媛大学与印度尼西亚的大学缔结国际性的大学联盟组织，接收很多来自印度尼西亚的留学生，同时也派遣日本学生前往印度尼西亚。
爱媛大学与世界35个国家、140多个大学缔结了国际交流协议，这在四国也是最多的。爱媛大学的另外一个强项就是帮助学生就业。就业支援科对学生的就业活动进行全方位的帮助，与职业顾问也可以单独咨询。这位学生对航空公司的就业活动进行咨询。航空会社の専門誌って知ってます？就職活動用の。でもすごい専門のね、CA とあのブランドスタッフについて詳しく書いてある月刊誌があって、それすごい就職試験の対策に持ってこいなのよ。职业顾问是帮助学生走向梦想的指导者，他们会为学生的就职活动提供合理的建议。ちょっと焦りを感じて、今日来てみて、で自分でまネットを見て調べて。分からないこととか知らないことがすごいこの短時間でいっぱい聞けたのですごいとってもためになりました。すごいもう自分の就活にとってプラスな場所ですね。ここはすごい。爱媛大学对教育改革和学生帮助活动有固定的方针，那就是爱媛大学学生的综合能力。综合能力指的是让学生具有较高的创造能力和行为特征。爱大学生コンペテンシーとは愛媛大学の学生が卒業時に身につけてほしい能力のことです。他的中心支柱是爱媛大学宪章所讴歌的五种能力。一つ目、知識や技能を適切に運用する能力。二つ目、論理的に思考し判断する能力。三つ目、多様な人とコミュニケーションする能力。四つ目、自立した個人として生きていく能力。5つ目、組織や社会の一員として生きていく能力です。爱媛大学以培养地区所需人才为目标。县内各界领导对爱媛大学的学生的综合能力是如何评价的呢？对三浦工业的高桥佑二会长以国际性企业的视角进行访谈。大学時代にですね、このようなコンピテンシーについて学生に教えるということは非常に素晴らしい、まあ我々共感することだと思ってます。まあ知識や技能を適切に運用する能力というのは、まあ私どもが教えているテクノサービスという言葉があるんです。この考え方とも全く一緒で、テクノというのはテクノロジーのテクノなんですけど、これはいくら知識を持っててもお客様に役立たないと、これは知識だけ でサービスというのはやはりお客様に対してですね、まあ、自分という人間が、まあ、愛され信頼されることというふうに定義をしているんですね。まあ、学んだ知識をですね、まあ、社会やお客様にどう役立てるかということを、考えさせる授業をですね、まあ、先生方にはお願いしたいと思います。从当地媒体如何来看爱媛大学学生的综合能力，与南海放送的田中和彦社长的访谈。夢がある大学だなと、それが一番ですね。我が社のようなローカルの放送局の場合、何が一番大事かというと、愛大のその参考目にあるコミュニケーションだと思ってるんです。僕たちが取材に行ったり、皆さんの地元の聞くときに、標準語で喋るんじゃなくて、イオ弁で喋った方が通じやすいから、その人の悩みとか分かりやすいんですよ。コミュニケーション基本ですよね。今度前向きに打っててる方、
こんなみかん新しい柑橘できましたってこれ世界に売りたいんだという時にフランスにも売れたらフランス語じゃないですか、アメリカ英語じゃないですか、それもコミュニケーション、地元のコミュニケーションで、グローバルなコミュニケーション全部持っていないといけないので、それをこう達成させてくれる大学っていうのはこれありがたいし一番大事だと思ってます。みんなの夢を実現させようとするようなことを考えている大学に来たんだから、やんなきゃ、楽しく勉強してほしいですね。夢がある大学に来たんだから、そう思います。爱媛大学为了使学生能够掌握到具体的综合能力，为此提供各种细致周到的服务。进入梦想之门，爱媛大学毕业学子们正在朝着梦想飞翔。愛媛大学で学んだ知識や技術、考え方を最大限に生かし、社会に貢献できるように努力していきたいと思います。機械工学科入ったんで、機械の設計をしてみたいなと思っていたので、自分のなりたい職につけたのですごい良かったと思います。やっぱり誰も作ったことないような機械を作ってみたいなとは今思ってるんですけど、それに向かって頑張ろうと思います。建設コンサルタントになります。愛媛出身で愛媛の会社に就職したので、これからも愛媛に貢献できるような、自立した社会人になりたいと思います。爱媛大学出身的众多毕业生现在活跃在社会的最前线。客室乗務員とは国籍を問わず様々なお客様と接することのできる仕事だと思います。愛媛大学では英語コミュニケーション論を専攻し、男女や日英語間でのコミュニケーションの取り方の違いについて学びました。それぞれのお客様にそれぞれの考え方や背景があることを理解した上で接することで、一人一人に合ったサービスを提供できていると思っています。愛媛大学は挑戦をサポートしてくれる大学だと思います。好きなことに関する学びを深めたり、何がしたいか大学生活で見つけることができると思います。这是活跃于世界最前沿的毕业生的际遇。长井俊志就任于中东地区的日本大使馆，从事医师工作。在爱媛大学的学习如何体现在现在的工作当中，以及有何传递给学弟学妹的寄托？いろんな人がいて、いろんな考えがあることを知りました。特に自分とは異質なものが飛び込んできたときに、しばらくそれに耐えて寝かして、自分の気持ちが自然に動き出すのを待つようにしています。そうすると不思議なことに、いつか答えが出てきます。家族を大事にしましょう。それで外国を知り、世界の人々に学び、故郷と日本の将来を思って恐れず一歩踏み出しましょう。近い将来この映像に出演しているのはあなたです。愛媛大学で夢を実現させましょう。